専修大学最初に行き始めたのは、去年の、5月か、アメリカに武者修行を行かせてもらってて、それが3ヶ月ぐらい行ってて、その後向こうでその3ヶ月ぐらいの練習で感じたのが、特にテイクダウンの技術とかレスリングの技術、向こうはたくさんもともと MMA やる前のベースがレスリングの人多くて、そのレベルの高さすごい感じたから、自分もレスリング取り入れたいなっていう考えがあって、でそれでアメリカ一緒にいたのが佐藤隆さん、専修大学で、隆さんは柔道部だったけど、で専修大学つながりで今 USC の中村凛也さんに話して、凛也さんも一時期トライブで一緒に練習してたんで、凛也さんに紹介してもらって、それで専修大学に去年の夏ぐらいから行くようになって今に至るっていう感じです。結構前まで倒されたらそっから立ち上がるみたいになんか分けて考えてたけど、今は倒される瞬間でもすぐ立ち上がれるような体勢にしといて、そっから逆に自分が立ち上がって次攻めるまでとか、いい体勢で立ち上がるとか、倒されてから相手すぐひっくり返すとかいう風に考えるようになったから、ただあれなんだっけ、転んでもただじゃ起き上がらないか、合ってるみたいな感じで、ただ寝かされて終わるとその次も相手にやられる可能性高いから、そうならないようにはしてる。まだやられる回数はかなりあるけど。まずグラウンドの感じがそもそも MMA だと裸足だし、レスリングだと靴履いてるし、グラウンドの柔らかさも違うしっていう環境の違いももちろんあるし、何よりルール打撃ないし、 MMA だったらグラップリングが倒した後もあるけど、倒すまでの戦い、グラウンドもレスリングもあるけど、 MMA より人一倍その倒されるに敏感な競技ではあるから、そこの必死さはルールからもちろんそうなんだけど、その倒されないの必死さは違うなっていう風にやっててやっぱ感じる。
フリースタイルとグレコローマンはどっちが MMA に向いてるかは分かんないけど、どっちも MMA には活かせる思ってて、最初の方は結構フリースタイルばっかりやってたんだけど、最近はグレコの方もよく混ぜてもらうようになってやり始めて、グレコシンプルに楽しめてるっていうかグレコはグレコで楽しいし MMA に活かせる部分もあるなっていう風に結構気づきがある。テイクダウン行くまでは割とそのまま使えることが多い。グラップリングだったらフロントチョークとかそうタックル入った時に首絞められるから別の対処とかタックル行く時の頭の位置とかちょっと変えたり意識することあるけど、そうだね、タックルで相手倒すとこまでだったら結構割とそのまま使える。グレコローマンとかの組み手でも相手刺しに行ったり、まあ当然グラップリングだから足掛けでもいいし、そこはできることはやること増えるけど使えることとしては結構そのまま割と使える。レスリング当然打撃ないけど、打撃がない中でも打撃みたいにフェイントとか自分から攻撃攻めていきたいときに打撃でもいきなり遠くから殴りかかったら当然遠いし相手も反応できるし、そんだけ余裕で。レスリングでも遠くからバコーンとかタックルいっても見えやすいから、そんなタックルうまくいかないから、そこまでに相手の気散らしたりフェイントで相手引っかからして体勢崩れたところにタックルいくとか、そういうところは打撃とすごい通じると思う。打撃もいきなり当てに行くんじゃなくてフェイントで相手のバランス崩したり反応させて遅らしてから違う攻撃出したりみたいなタイミングは結構打撃もレスリングと似たとこ感じる。最近はそれが結構引っかかったっていうか感じた。
プレッシャーかける。まず足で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 。ほら、もう一回もう一回もう一回。レスリング専修大学でしかやってないから他と比べてどんくらいのレベルかっていうのは俺はちょっとよくわかんないけど、そのレスリング分野の話はけど、いつも練習してるみんなのこと大会があったりするとちょっと調べておったりしてると、そのインハイとか日本の中の大会でも入賞したり優勝してくるようなレベルの子たちもやっぱたくさんいるから、そう考えるとやっぱすごいいい環境で練習できてるなっていう風には実感する、そういうのを見ると。